点数は言いません。言いません。テスト頑張ってください。平均の半分じゃない？あ、そうなんですね。でも、テストの、あ、テスト月曜日火曜日だったんですけど、金曜日に社会の成果確認テストがあって、成果確認テストの勉強、ま、ノーメンで行ったんですね。と、なんか成績入るとか全然知らなくて。そしたら、25点満点中5点でした。 5点でした。 やばいですよね。でそれを4倍したら100点満点中になるよって言われて、そして計算してみたら5し20で20点で。 やばかったですよ。やばいですよね。ノーメンで言ったら、そう、穴埋め問題だったんですけど、適当にもう、あ、わかんない、もうババババって書いてって、そしたら5問だけ合ってたんですけど、やばいですよね、ちょっと。だから、どんなにテストの、点数が悪くても、あ、良くても、その性格確認テストが低かったら、ダメだし、点数が悪かったら、悪くても、性格確認テストが100点とかだったら、めっちゃ良くなる、みたいな感じだったんですけど、まあ、ちょっと、5点は、やばかったかなと。ちょっとやばいですよね。最悪。やばいです。そう、だからテストに専念してたので、もう性格確認テストはしてるってなって。そう。もうね、ひどいですよ。テスト前にテストなんて。100点もないですよ。25点でしょ？え？あ、4倍した、4倍した点数が100点ってことです。うん。うん。ピンチ。捨てちゃいました。もうね、もうやだ。5点とか。びっくりしたよ。先生に笑われました。やばいぞーって、めっちゃ笑われて。もう返す気に。やばいぞーって、超笑われました。恥ずかしい。はあ。捨てました。あ、捨てちゃったってそういう意味じゃないですよ。テストの、このテストの紙をもうパンって捨てたんじゃなくて、テスト、これがテストだとしてテストをやるじゃないですか。でもそのテストはもう何も勉強せずに、もう捨てるって意味です。あと5分、嘘。やばい。そう、先生、男の人なんです。国語と家庭科が女の先生です。ね、5点はね、ちょっとね、やばいね。え、だ、先生にチェックしたからね、できないですよ。やんないですよ。社会、歴史と地理、どっちもです。順位はまだ出てないです。講義を返されてないので。でも、20位以内に入ったら、いいことがあるので。入れないと思うけど。5分、やばい。チェ。そうだ、てもう勉強終わった。ねえ、やだ。勉強あります。頑張ります。はい、ありがとうございます。じゃあ、誕生読みます。1位、しゅんちゃん。しゅんちゃん、ありがとう。いつもありがとうございます。ありがとう。ありがとうございます。2位、メイデンさん、初詣行ってない。行けます。でもね、時間がね、なくてね、行けないんですよ。行きます。なんか、最近顔を隠すのが好きなんですよ。なんか、安心するというか、あ、マスクいつもしてるからかな。だからこうしたがるのかも。ああ。2位、メイレイさん、ありがとうございます。いつもありがとう、ありがとう。3位、ふうかさん、
ありがとうございます。いや、なんかちょっと喉がクーってなっちゃった。ありがとうございます。ありがとうわ。よい、とうさん、かわいい。待って、まえむらちゃんのアバターめっちゃかわいい。うさぎさんもかわいい。新しいの出たんですね。キティちゃんもかわいい。サンリオってやっぱかわいい。ありがとうございます。こい、もっちーさん、ありがとうございます。ワンちゃん、かわいい。6位、加藤さん、ありがとうございます。パンダさんだ、パンダ、おいでおいで。あ、ありがとう、言おうとしちゃった。7位、ゆえさん、ありがとうございます。いつもありがとうございます、コメントとか。8位、はるちゃん、ありがとう。はるちゃん、ありがとう。9位、中町さん、ありがとうございます。中中さん、いつもありがとう。10位、トロイさん、ありがとうございます。11位、たくみの和蔵伝承さん、ありがとうございます。12位、スカイさん、ありがとうございます。あと13位、ゆりちゃん、ゆりちゃん、ありがとう。いつもありがとうございます。ありがとうございました。50分ですよ。本当だ、あと1分くらい。お腹すいた、食べてください。8ランキングやった、やった。さだパンダじゃないですよ。何も言えないですけど、パンダではないです。ウインク。頑張ります。チェックし、チェ、配信終わっちゃうのか、チェ。下の名前キアラって呼びます。斉藤キアラです。じゃあ最後に自己紹介をして、あ、書いてあった。斉藤キアラです。中学1年生、13歳です。イコラブの最年少です。好きな食べ物はいちごとチョコレートと、まあ、甘いものが好きです。よろしくお願いします。小悪もよろしくお願いします。あさっての水曜日7日から8日の12時までやっております。ぜひ応募してみてください。よろしくお願いします。